ロちゃん、おいっすお、ペコリーヌ様、ちょうど良いところに。夕飯の材料で買い忘れたものがありまして、少しお留守番を頼んでもよろしいでしょうか。構いませんよ。ではすぐに買ってまいりますので。いってらっしゃい。さて、今晩は何を食べるんですかね。お鍋にある食材はじゃがいも、人参、玉ねぎ。これはカレーですね。甘いわね、ペコリーヌ。キャルちゃん、いつの間に。よく見なさい、お鍋の近くに醤油があるでしょ。じゃがいも、人参、玉ねぎ、醤油。つまり今晩のおかずは肉じゃがよ。ただいま戻りました。めちゃくちゃ早いわね。何を買ってきたんですか。牛乳です。これでシチューを作ろうと思いまして。カレーじゃないんですか。肉じゃがじゃなかったのね。大丈夫です。じゃがいもも人参も玉ねぎもたくさんありますので、カレーも肉じゃがも作ることにいたしましょう。プリコネチャンネルリライブ。ラジオをお聞きの皆さん、1週間ぶりですね。おいっす。ペコリーヌ役マオです。ラジオをお聞きの主様、おいっす。ココレ役伊藤美久です。ラジオをお聞きの皆さん、ぶっこおいっす。ケル役立花梨花です。今回のオープニングショーでコント台本はプリコネームヌーサさんの投稿でした。ありがとうございます。ほっこり。確かに迷う食材だわ ね。醤油どこ行ったんですかね。隠し味ってことですかね。醤油はそれかたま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 置いてあっただけを。え、どうなんだろう。和風シチューとかあるんかな。え、でも白じゃなくなっちゃいそうな気がしませんか。ちょっとだったら隠し味程度なら大丈夫。ちょっと誰か作ってみた。誰かに作ってもらう。はい、さて今回のオープニングの話題、プリンセストークも来ております。お題はこちら。プリコネームギルド管理協会職員さんからいただきました、うん、ありがとうございます。真央さん、伊藤さん、立花さん、こんにちは。こんにちは。突然ですが、プリコネにはたくさんのプリンセスがいますよね、うん、それぞれ一人一人髪色も性格も様々です。そこで質問なのですが、皆さん自身が一日だけ髪色を変えられるとしたらどの色にしたいですか。ちなみに私はゆいちゃんのようなピンク色にしてみたいです。また良ければ今までにしたことのある髪色などあれば教えてください、ということで。あ、なるほど。私はもう決まってます。え、色ですか。もうコッコルちゃん。一日だけできるんだって。そう、白をやってみたい。まおちゃんって割と黒髪の、まあ、黒髪だったり落ち着いた茶髪の時もあったか、はい、イメージですね、うんうん、真逆の色ですね、うんうん、白、黒。明るい色は。明るい色をしたことないんですよね。あ、そうか。そうなんですよ。なのでちょっと憧れがあって。あ、でもこのやっぱ明るくするには工程がすごい時間かかるじゃないですか。すごく丁寧に丁寧に。あ、ブリーチしたりなんだり噛んだりみたいな何回もやんなきゃいけないのがあるんで、1日だけパッてできるんだったら。確かにね。確かに。うわ、迷うな。へえ、迷う。私、しずるお姉さんのなんか優しい紫みたいな色してみたいです。おね、なんか大人っぽい優しい色みたいな。うんうんうん、やってみたいな。あ、京香ちゃんの髪色も。あ、そうね、ちょっと可愛い系の色もいいわね。色もいいですね。迷う。めっちゃ迷う。リッカ様何でも似合うんだけど。本当に、あのふわふわの髪がいいな。あ、髪色か。ふわふわの髪。わあ、それこそママシャレンだな。金髪の綺麗なふわふわのロングやってみたい。確かにめっちゃ綺麗ですね、リッカ様。なんかね、こう直毛なんや。サラサラ直毛、素晴らしい。ふわふわの髪の毛に憧れるんや、私は。確かに、わかります。似合いそう。いや、もう髪色だけと言わず、ぜひ
髪の長さとかも髪質も変えたいやってみたいなところですよね。やってみたいけどな、本当に。やろうぞ。本当になんでじゃあせーのでやります。どうしようどうしよう。めっちゃ時間かかるよ。せーのでできる色じゃないの。美色でググレた。ググレたって言われちゃう。さてさて、プリコネチャンネルリダイブ、この番組はゲームそしてアニメプリンセスコネクトリダイブの世界魅力を余すところなくお届けするラジオ番組です。それではそろそろ冒険の旅に出発しましょう。プリコネチャンネルリダイブ第218回、プリコネチャンネルリダイブ、この番組はサイゲームスの提供でお送りいたします。プリコネチャンネルリダイブ、改めましてパーソナリティのプリンセスコネクトリダイブ、ペコリーヌ役マオです。パーソナリティのココレ役伊藤美久です。パーソナリティのキャラ役立花梨花です。今回の番組前半のメールテーマは普通のお便りです。ゲームについての普通音をご紹介します。今週の話題はですね、プリコネについて最新の話題を中心にご紹介いたします、はい、では早速、プリコネームショタじゃないよ、ショータだよさんからいただきました。ありがとうございます。美食殿の皆様、おいっす、おいっす。かりんさん無事解放できました。マジか、すごい。メモピ3000個マナ5億ってやばくないですか。やばい、やばいですよね。やばいですね。やばいですね。出ました3段階みたいな。3段階強くね、やっと解放できたと安心したのもつかの間、かりんさん星1なんですよね。あ、そっか。そこからさらに強化していくとなると、かなくされがねーってマジで思いました。かっこ笑い。それはそれとして、エクストラキャラは年に1回ペースで実装されるみたいですね。次は誰が来るのかなっていうことですね。年1の楽しみですね。確かに追いつかなくちゃ。うん、確かにあるようで長いようで短い感じがしますね、1年は。もうみんなメモピ3000個と5億が、あの標準だっていうだったら、これぐらいのペースにしてもらわないと。そうですね、ちょっと困る。年1でもちょっと間に合わない、間に合わないかもしれないから勘弁してよ。本当にね、次来るとしたら誰だろう。誰か来てほしいですか。いる、誰かいます。私はもう推しが来るのを待ってる。陛下か。陛下いけるでしょ。陛下いつか来てくれるの。こんなのメモピ3000個とかじゃ足りないかもしれないですよ。どうしよう、もっとか。いや、もう陛下のためなら、陛下こらせですよ。いや、でも技めっちゃ強そうだね、陛下は。そうですね、来てくれたら嬉しい。今回の子たちとかも来てくれたら嬉しいなって。みんなカリザくんとかも。あ、そうですね。みんな来てくれないかな。アゾールドさんとか。あ、でもアゾールドさんプリンセスにならないか。会いたい。また、あのカリザくんプリンセスバージョンとか。そう、プリンセスバージョンで、あの履いてもろて。あ、そう、いいじゃない。できるよ。かわいいな。確かにな、アゾールドさんのプリンセス。もうプリンセスプリンセスあります。どうしよう。みんな、どうしまあ、それはそれで。ワンちゃん力なくても強いとか。岸くんのね、見た目のインパクトは強いってことで、楽しみですね。楽しみ。待ってよ。続きまして、プリコネーム石ひろいさんからいただきました。ありがとうございます。マオ、ま、さん、ミクさん、リカさん、おいきゃるーん、おいきゃるーん。え、きっとオイスとキャルンが、なるほど、なるほど、オイスキャルンですね。新しい仲間に闇の先生に続き闇のド M が実装されましたね。自分は2人とも無事仲間にすることができました。いいな。あとは闇のお姉ちゃんの実装を楽しみにしています。そうね、確かに来ましたね、やっと。非常に良い、非常に非常に良い。いいな。あ、まだ来てないんですよ、ド M さん。あ、何をしたらいいんだろう。スマホを叩けば聞いてるか。それはもう怖いって言って、ノエスさんの気持ちになって、あ、なってバシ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 こうか、これここがいいんだろうって言ってこれだろうこれだろうって言って来てくれるかもしれない。来てくれるかどうか。いやでもおかげで、あのローディングの一コマ漫画もね、クーカーさん増えて、はい、あのこの間2連続ぐらいでクーカーが
一コマ漫画に来た時はなんかどうしようド M に好かれてるちょっと不思議になっちゃう好かれる素質が素質があるかもお姉ちゃんも楽しみにしてましょう。続いてはプリコネーム岸くん大好き侍さんからいただきました。ありがとうございます。美食伝の皆様おいっすーいっすー。僕は約1年前に初めてプリコネのゲームを始めて、そろそろカンストする中堅騎士くんですが、すごい。ゲームが楽しくて楽しくて仕方ありません、さて最近実装されたアストライアリング誰に使いましたか。あ、僕はプリンセスペコリーヌに使用しました。ありがとう、そうなんです、リング実装されまして、リングこれもったいない精神でまだ、いやそうこれもちょっと悩みますよね。キャラレベルが10上げることのできるという限界をね、突破できるという、そういうことや。使った人で、あ、みんなまだみんな貧乏症だもん。いやもったいないってなっちゃう。一つって一つなのってなっちゃう。なるほど、一つじゃ足りないと。そういつかもらえないかなこのリング。またこの選択肢がね、あのスフィアも出たての頃はもったいなくて使えなかったんですよ。今ガンガン使ってる。そうね、そのリングもな、もうちょっと考えたいな。大事に大事に温めときたい。私あのノーマルキャルは、あの普通に素材を提供してあげたんですけど、やっぱアストライアリングちょっともったいなくて使えなくて、そうなんですよ。でもやっぱあげるとだいぶ変わるので、まあ、その分、あのねレベル上げたりとかは必要ですけど、強くなるので、これ推しに使うか戦力を目的に使うか、そこも難しいですよね。愛が試される。はい、では続きましてプリコネームゆめちゃんさんからいただきました。ありがとうございます。美食伝の皆さんおいっすー、おいっすー。今月も新マップ追加されましたね。ということはボス戦前後の美食伝劇場、今月のキャルちゃんは一体どんな目に合わされてしまうのか、今月の過去違うって書いて違う、今月の会話を見てて思いましたが、シェフィーさんはキャルちゃんのことをリアクション芸人さんかなんかだと思ってますね。ですよね。アホリペコリーヌさん、もったいないってどういうことですか。まさか食べる気なんですか。美食伝のみんなと冗談を言い合えるような関係になれてよかったねと前向きに捉えてニヤニヤさせてもらいました。今月も可愛い美食伝劇場ありがとうございます。アーカイブ化永遠に待ってますってことです。いや、いや待ってま す, 待ってますよ。本当にずっと待っているよ。なんかほっこりしますね。可愛らしいですよね。前後は可愛いですからね。なんかいい4人組になりましたね。なりましたね。ほっこり。じゃあ続きましてプリコネーム炊きたておにぎりさんからいただきました。ありがとうございます。パーソナリティの皆様おいっすー、おいっすー。メインストーリー第2部第10章後半来ましたね、来ましたね。僕も早速読んできました、これ本当にプリコネって思うくらいハードでシリアスな展開で終始ドキドキしました。ゆいちゃん強く生きてくれ。途中のキャル、シェフィ、ペコ、ジュンさんで荷車に乗るシーンは美食伝3人の掛け合いがほっこりしました、これが尊いという感情か、シリアスの中のオアシスでしたね。またまた次回が楽しみです。個人的にはランファさんがどうなったのか気になるので次回出てくるといいな、ということで10章後半とねご覧いただきました。なるほどみたいな感じでしたよ ね, ってなるのがね続きますけども、その中でもねらしさを保ってくれる、まあから元気かどうかは置いておいて、やり取りを見るともううってホッとする。それこそ本当書いてくれてるシリアスの中のオアシス、そうオアシス、ゆいなのよ、もう欲に泣けてくるよ、そっちがそっちが頼むから頼むからって思ったから頼むから次次を待ってる。よく生きてくれって本当に。はい、ということで以上今回の番組前半は最近のプリコネについてのふつおたでした。いつも投稿ありがとうございます。ゲームプリコネにはキャラクター、ストーリー、バトル、イベント、ギルドハウス、楽曲、グッズ、布教など多彩な要素がありますので、いろんな角度からメールを送ってみてください。投稿よろしくお願いします。番組後半はあんなコーナーやこんなコーナーをやっちゃいます。最後までお聞き逃しなく。
目パート1。ではここでゲームプリンセスコネクトリダイブの最新情報をお知らせします。ストーリーイベント情報です。11月30日よりストーリーイベントメリープリンクリスマス空舞う少女と真心のお菓子を開催予定です。今回はクリスマス衣装のみやこちゃん、りのちゃん、まひるさんの3人が活躍しますよ。ぜひプレイしてみてくださいね。クランバトル情報です。現在クランバトルを11月29日23時59分まで開催中です。今月のクランバトルからクランメンバーがサポートに置いたキャラクターの星変更ができるようになってますよ。ランキング上位を目指して自慢のパーティーでモンスターに挑みましょう。毎日1回限定でジュエル500個を490円で購入できる毎日更新ジュエル500個を11月30日まで販売中です。ジュエルショップについての詳細はゲーム内のフッターメニューからメニューをタップしヘルプ内のジュエルショップをご確認ください。以上プリコネインフォメパート1でした。この後もゲームの最新情報をお伝えします。最後までお聞き逃しなく。ではここで1曲お聴きください。ストーリーイベント魔法少女ガイデンマジカルノワールズエンディング曲イオ CV 伊藤静香さん、しずる CV 生ためひとみさん、空花 CV 長妻樹里さんでグリーディーラブ。君きりな誰も邪魔させないフォレバー。欲張りな恋心、いけないとしていても待つだけは退屈よ、教えてあげる。後半はこのコーナープリコネ大喜利。こちらはいわゆるネタ投稿コーナーです。今回はお題プリンセスが懺悔室で懺悔、何があった、または何と言ったの最後の特集です。懺悔、懺悔しよう。懺悔が来ております。はい、では早速プリコネームカレーは飲み物さんからの味噌煮が懺悔室で懺悔、なんと言った？いつも兄ちゃんの隣にいる姉ちゃん、ごめんなさい。姉ちゃんが今日も落ちた落とし穴、すべて兄ちゃんを落とすために禊が用意したものです。あ、よかった、ちょっとほっとした。うん、そっか、なんかあのね、隣にいる姉ちゃんを落とすために掘ってるんだよって言われたらちょっと懺悔、懺悔、なんか許せないって感がすごいよかった、かわいい、ママの懺悔でよかった。まあ岸くん落とすならまあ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 よしとし、うん、たまたま引っかかって落ちちゃった、うん、まあ、姉ちゃんがしょうがない。続いてプリコネーム闇のユニーちゃんさんからのゆかりが懺悔室で懺悔、なんと言った？休館日なのに飲んじゃってごめんなさい。でも麦シワが美味しすぎるのがいけないんですよ。あ、反省してない。あ、全然反省してない。いや、これはね、うん、仕方ない。あ
仕方ないのか、じゃあもう飲んじゃうんだ、休館日とかじゃないんだ、ね、まあ来てくれただけってことですね、一応ね、うん、一旦反省したっていう手は、手は飲んではいるけど、うん、まあ繰り返すよ、ね、うん、仕方ない、またおいで、うんうん、では続きまして、プリコネームシルバーペンギンさんからの、みふゆが懺悔室で懺悔、なんと言った？ごめんなさい、昨日はスーパーまで行くのがめんどくさくてコンビニで買い物してしまいました。あげくレジ横のお団子も衝動買いしてしまいました。ごめんなさい。いいじゃん、いいじゃん、たまにはいいのよ、これぐらいでいいじゃないですか、本当に。もうかわいい、かわいい、お団子美味しいね、謝らなくていいですよ、ついつい買っちゃうあそこにあると買っちゃいますよ ね、 買っちゃう、見つけると、うんうん、続きまして、プリコネームニララさんからの、コッコロが懺悔室で懺悔、なんと言った？主様が記憶を取り戻しそうになった時、気絶させて現状維持をしてしまいました。コロスケ、何で気絶させたのかちょっと置いといて、あこれは何かで気絶をすいません、うん、ま、気持ちが先走ってしまいました。主様ラブだとね、うん、ラブだからね、ないというか、そのままでいて続いて、プリコネーム新田さんからの、ゆいが懺悔室で懺悔、何があった？何と言った？正統派美少女を演じ続けるのはしんどいんで、マジやめたいんですけど。そんなこと言わないで、ゆい、ゆい、ちょっとメインストーリーと、そう、感情どっちに行けばいいか分かんなくなって、ちょっとなんかゆい胸ぐちゃぐちゃになるからやめてでは、最後ですね、プリコネームアテムさんからの、ミミが懺悔室で懺悔、何があった、または何と言った？プチグリフォンさん、いつも背中に乗せてもらってるけど、ミミのこと重くないかな、もし重かったらごめんね。かわいい、はい、かわいい、はい、かわいい、もう、はい、かわいい、もうすべてがもう幸せ、こんなこと言われたらグリフォンさんめっちゃ鍛えちゃうよ、うん、私がプチグリフォンだったらもう鍛えるで、ね、武器よ全然重くなんかないよ、うん、いつでも乗っていいんだよ、うん、プチどころじゃない、もう100人乗ってもってやつ、うん、大丈夫、ミミちゃんが100人になっても平気だよ、うん、平気よということで、以上プリコネおぎりでした。今回でこのお題は終了でございます。現在募集しているお題は、スピンオフ作品私立プリコネ学園連載スタート、どんな漫画？岸くんのモテ期が終わった、その後のプリンセスの反応は？です。そして継続するお題は、ゲストさんがいらっしゃった時の、誰々が美食殿に加入したら？となります。楽しい回答思いついたら投稿お願いします。さて続いては、お待たせしました、キャルちゃんにツンデレで褒めてほしいエピソードを送っていただく、キャルの別に褒めてあげないこともないんだからねです。プリコネームまおちゃんからいただきました、はい、ありがとうございますありがとうございます、皆さんこんにちは、こんにちは、こんにちは。先日大学入試の合格発表がありました。お、うん、そして苦手ながらも勉強頑張ってきた努力が報われたのか、無事に合格することができました。うわーね、すごい声揃ってるトーンと声が、まだまだ大学側から出された課題なのが山積みで、やることはたくさんあるのですが、ひとまずこれまで頑張ってきたので褒めてほしいですと。そうですか、そうですか、素晴らしきことですね、すこれはキャル見習いなさい、いやいやキャルちゃんも頑張ってるから、頑張ってるから、はい、じゃあ褒めてほしいですね、うん、はい、それではキャルの別に褒めてあげないこともないんだからねです、どうぞ。え、マオもう合格発表あったの？ちょっと待って、この時期に発表があるってことはきっと推薦ってことよね。推薦ってことは日頃の行いがいいとか内申点がいいとか、とにかく日頃から勉強はもちろんいろんなことを頑張ってきたっていう証拠よね。悔しいけどすごいじゃな
ーい、よくやったわ。これまで遊びたい時も我慢して勉強に向き合ってきた結果よ。これから入学まで少し時間があるから、その間の時間友達と大切な思い出を作りなさい。本当によくやったわ。はあ、優しい、優しすぎる。優しい、もう温かさに溶けてしまいそうだ。まお、ね、ちゃんおめでとう。まおちゃん、なんか自分で自分の名前言うのちょっと恥ずかしい。おめでとうおめでとうおめでとう。嬉しいねこれは。そうか、もうね冬になるとそういう話も増えてくるわな。まだ頑張ってる人もいるかもしれないですからね。頑張りなさい。はい、ということで以上、今回の番組後半はプリコネオギリとキャルの別に褒めてあげないこともないんだからねをお届けしました。投稿お待ちしています。プリコネインフォメパート2、キャンペーン情報です。ダンジョンマナドロップ料2倍キャンペーンを12月1日4時59分まで開催中です。キャンペーン期間中、ダンジョンクリア時に獲得できるマナの量が通常の2倍になります。また12月1日からハードクエストドロップ量2倍キャンペーンを開催予定です。キャンペーン期間中、メインクエストハードをクリアした際に獲得できる報酬の量が通常の2倍になります。ここからはクランバトル応援キャンペーンです。スタミナ消費時プレイヤー経験値獲得量 1.5 倍キャンペーンを12月1日4時59分まで開催中です。キャンペーン期間中、メインクエスト、サイドストーリー、成績調査クエスト、神殿調査クエスト、クリア時に獲得できるプレイヤー経験値の獲得量が通常の 1.5 倍になりますよ。またノーマルクエストドロップ量2倍キャンペーンを12月1日4時59分まで開催中です。キャンペーン期間中、メインクエスト、ノーマルをクリアした際に獲得できる報酬の量が通常の2倍になります。そして探索クエストドロップ量2倍キャンペーンを開催中。キャンペーン期間中、探索クエストクリア時に獲得できる報酬の量が通常の2倍になります。さらに成績調査、神殿調査クエストドロップ量2倍キャンペーンを12月1日4時59分まで開催中。キャンペーン期間中、成績調査と神殿調査クリア時に獲得できる報酬の量が通常の2倍になります。これらのキャンペーンを駆使してキャラを強化し、クランバトルに挑戦してみましょう。最後にゲーム外情報です。プリンセスコネクトリダイブプリコネキャラクターソング24が発売中です。本 CD には8月31日から開催されたストーリーイベント、イリーガルオエドカルテドクターミツキの診察室と、9月30日から開催されたハロウィンセイバーズスクランブルモフモフ捕獲大作戦、それぞれのエンディング曲が収録されています。ゆきくんの美しさがたっぷり詰まったナルシストレーションと、かおりちゃん、すずなちゃん、にのんちゃんが歌うハロウィンにぴったりの楽曲ハロウィンモンスタージャムをぜひお聴きください。ゆきくん、かおりちゃん、すずなちゃん、にのんちゃんの4人の特別書き下ろしの CD ジャケットイラストもぜひチェックしてみてくださいね。詳細は日本コロンビアの公式ホームページをご覧ください。以上、プリコネインフォメパート2でした。プリコネチャンネルリライブ。今回はプリコネームのりさるさんからのリクエストで、発売中の CD プリンセスコネクトリダイブプリコネキャラクターソング04より君の笑顔が見たいからを聞きながらお別れです。番組ではリスナーの皆さんからのメールを募集しています。いっぱいコーナーありますので、詳しくは響きラジオステーションの投稿フォームを参照してください。よくわからない場合はその他から送っていただければ、スタッフさんが仕分けしますので、お気軽に送ってください。投稿心よりお待ちしています。そして今回採用された方の中から1名様に非売品のアクリルスタンドを差し上げます。今回はどなたに？はい、今回アクリルスタンドを差し上げるのはプリコネームマオさんです。はい。違う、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 
プリコネームマオさんはプレゼントアットマーク響き -radio.jp、 プレゼントアットマーク響き -radio.jp から郵便番号、住所、本名、連絡先の電話番号を送ってください。プレゼントは今後もずっと続きますので、張り切って投稿お願いします。プリコネチャンネルリダイブは響きラジオステーションで毎週木曜19時配信、次回第219回は12月2日木曜19時に配信です。お聞き逃しのないようカレンダーにメモしておいてくださいね。木曜夜はプリコネチャンネルリダイブです。最後にゲストのお知らせです。イエーイ。次回第219回にリノ役アスミカナさんがいらっしゃいます。うわー、嬉しい。お楽しみに。そしてお聞き逃しなく。はい、今後もゲストの方をお呼びする予定ですが、ゲスト決定のタイミングやイベントスケジュールの兼ね合いのため告知が遅くなってしまう場合があります。そこでこのキャラについてのメール、ドラマ、大喜利を送っておきたいという場合は告知を待たずにどんどん送ってください。すべてスタッフさんがストックしてくれます。ではプリコネチャンネルリダイブ第218回はここまでです。お相手はペコリーヌ役マオと、コッコレ役伊藤美久と、キャラ役立花梨花でした。来週もプリコネチャンネルにリダイブ。プリコネチャンネルリダイブ、この番組はサイゲームスの提供でお送りいたしました。ほい、はい、お疲れ様です。お疲れ様でした。いやー、これでもさっき、うん、あのオープニングで髪型、うんうん、なんか髪色の話をしてたじゃないですか。あ、もし髪型とかも全部色含めてだったら、どなたがいいっていう。はい、どうしよう。これも迷うね。髪型か、うん、髪型含めて。本当にいいの？うん、いいよ。本当にできるんだね。うん、できるよ。できるんだね。任せな。絶対に。できるのであれば。マダムに任せな。ねねか。わあ。どうなってるのか、ちょっと確かに気になりますね。気になるからやってみたい。られているどういう状況？うんうんうん。いいですね。うわあ、誰やろな。迷っちゃう、迷っちゃう。うわ、どうしよう、あ、迷っちゃう。早く、なんかこう時間制限あるとめたくた焦るな。めたくた。すごく焦る。もう今日は、今回は夜が明けるまで。いいんですか？いいんですか？じゃあじっくり選ぶか。ラジリンちゃん。あーい。前髪、おんまゆというか、あー、眉毛が見えるぐらい、おでこが見えるぐらい前髪が短いのが。かわいくて、似合いそう、似合いそう。やってみたいです。モフモフだしね。モフモフのかわいい。モフモフの茶髪で、まあ、似合うか否か置いといて、マホさんとか、ね、うわー、気になるけど、うわ、ホマレさんもいいな。うわー、あー、いいですね。似合いそう。ホマレさんもいいな。長くて眉毛、眉毛じゃないの、前髪があって。はい、あ、そろそろいいですかということでございました。ということで、そろそろいいですか、そろそろお別れいたしましょう。はい、はい、ではまた皆さん来週もお会いしましょう。ゲームもアニメもラジオもお楽しみに。バイバーイ。